おはよう。バーチャルから元気を届けるもちみちです。なんだかすごく涼しげなところ来てます。すごいなぁ。今もちみち川に入ってる。ちょっとだけ足元パチャパチャするの気持ちいいよね。なんだか夏が来たって感じするなぁ。みんな熱中症には気をつけてね。体一番大事にしてね。ちゃんとお水取るんだよ。それから無理はしないようにね。季節の変わり目だから風邪ひいちゃうよ。それじゃ、今日も一日いい日になりますように。また明日も会いに来てね。